嗨，早晨，今日係4月29號啦，嚟到今次嘅行程嘅第3日。咁今日都係繼續會去睇櫻花嘅。今日嘅目的地其實係去中島公園嗰邊睇櫻花。咁我亦都係 book 咗1個小時嘅攝影啦喺嗰邊，希望陣間可以影到好多好靚嘅相。2番ホームからまもなく発車します。ご注意ください。在后。这一节就是后面。こちらクイーンクラブ刺身ソイソースで、こちらがボイルドキンクラブビネガーソース、はい。
こちらでお召し上がりくださいませ。こちらお下げいたします。ごゆっくりどうぞ。はい。こちらお下げいたします。